もし仮に他の誰もが他の誰もがあなたのこと分かっていないとしても大丈夫。あなたには真実があるんです。あなたにこそ本当のものがあるんです。少なくともね、私には分かります。すべての良いものがあなたの中にあることを私は知っている。だから大丈夫、大丈夫なんです。私はいつもこういうふうに言う。いつだって言うけどもね、本当のことを話すとね、本当のことを言うとですね、これってさ、私が言っているの？うん、私が言ってるんじゃないんです。あなたなんです。あなたが私に、ね、あなたが私に言ってくれているんですね。はい、今こうして私の話を聞いてくれている、そう、あなたです。あなたが私に道を教えてくれている、真実を教えてくれているんです。あなたがいつも私を導いてくれている、良いものをくれてるんです。あなたが私に、あなたがね、私たちに、私たちみんなに、あなたが大丈夫だよってあなたが言ってくれているんです。今日は第三の目、サードアイというものについて話をしようと思います。あなたの中にあるあなたのもう一つの神秘の目、サードアイというものがあなたの中でどう見開かれているのか、あなたのサードアイというものが私たちをどう救ってくれるのかという話をします。宇宙で一番優しい神様に今日も感謝します。こんにちは。開運案内人、池田芳香です。あなたがすでにサードアイ能力を持っている。ね。そのことは私はすでに知っているんです。すでに知っている。中には高い能力を持っている人もいます。サードアイ、あなたの中にあるもう一つの神秘の目、第三の目、ね、これが見開かれるとどうなるか。普通の人には感知できない現象を感じ取ることができるようになる、ね、人の嘘というものを感知したり、普通の人が感じない何かといろいろ微妙な変化に気がついたりね、気づいたり。直感力、超能力メーター、洞察力が高まる人もいます。日本ではね、これをね、心眼、心眼が開くって言いますけれども、はい、文字通り心の目が開くですね。はい、まあこれヒンズーや仏教、いわゆるタントリズム世界の教えでは、サードアイはここね、ここ、眉と眉の間、いわゆる眉間の奥にあって、第六のチャクラ、第六チャクラね、六番目のチャクラね、そこには解剖学的には大脳の中心で、消化体っていうね、目に見えない光を見る特殊な器官がある、うん、本当にあるんです、これね。
つまり誰にでもこれ、普通の人にもこの消化体っていう器官はあるんですが、普通の人はね、これがね、目に見えないものを見る能力っていうのがね、働いてないんですね。はい。でも最初からこのサードアイの働きがね、鋭い人いるんです。私はね、そういう人のこと有資格者だと思っていますね。有資格者っていうのはある資格を持っている人のことですね。はい。これは例えるならね、あなたね、迷子になったことってありますか？迷子。ね。私ね、3歳になったばかりの、これちっちゃい時の話なんですが、迷子になったことあるの。近所のね、ちょっと大きいお兄ちゃんたちのね、後ろにね、これ、今でも忘れもしない三輪車乗ってね、キコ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 あれ、ペダルこいてね、ついてってね。で、近所のお兄ちゃんたちっていうのはね、大きな自転車乗っててね、ちょっと早いわけですよ。ビューって行っちゃうの。ね。で、最初はね、待っててくれたんだけど、まあ、遅いチビがね、ついてくるのはね、あれ面倒になったんだろうね。うん。でさ、全然知らない団地、私が全然知らない団地で一人ね、取り残されちゃって、ね。まあ、どっちから来たんだかね、わかんなくなっちゃって、ね。でも見たらもうお兄ちゃんたちいないしさ、心細くなって。でね、うわーんってね、泣いたのね。うん、泣いたの。いやいや、最近じゃないよ。3歳の時の話だよ。ね。うん。ね。そしたらね、あれね、小学校4年生ぐらいの女の子だったのかな。ね、どうしたのってね、交番ね、連れてってくれたの。でね、連れてってくれて、私、家の番号はね、家の電話番号は、3歳の私はね、これ、ね、覚えてたんで、ね、それを言ったら、んで、おまわりさん。それ、おまわりさんにそれを言ったら、ね、もう亡くなったけども、おじいちゃん迎えに来てくれて、ね、うん、まあ、それで、難なく、ほどなく、まあ、家に連れて帰ってもらったんだけどもね、あれ、あの女の子、助けてくれなかったら、私、どうなってたんだろうね、あれ。あの時、私を助けてくれた女の子。あの子を助けなさいって神様があの子にね、言ってくれたの。うん。ね。あのさ、人が泣いてるのを見てもね、かわいそうって思わない人もいるんだよね。ね。それは、まあこれね、現実にいる。うん。はい、サードアイ。第三の目っていうのはね、意味もなくあるわけじゃないの。第三の目っていうのは、人を感知するためにある特別な器官なんです。ね、これね、人といっても物体としてのね、人間という意味、そういう意味の人じゃなくって、人の奥にあるもの。人の奥にはいろんなものがあるんです。いろんなものがある。その人の魂。ね。その人の霊体というもの。ね。そういったものを構成する物質ではないエネルギー。ね。気だよね、気。そういうのをひっくるめて、その人の内宇宙っていう言い方をすることもあります。ね。そういうのを感知する特別な器官なんです。これはね、私はさっき、あなたは有資格者ではないか、ね、その資格を持っている。さっき私は言いましたけども、サードアイというものを開くのには、普通は瞑想、ヨガ、ね、そういった修行をめいたことをする、ね、するのが必要だって言われてるんです。言われてる。ね。まあね、これね、普通の人はそうなんだよ。なぜかっていうと、これ、全然知られていないんだけども、
サードアイってね、傷つくと覚醒するんです。サードアイ、消化体もそうだけども、目に見えないものを察知する、目に見えない霊的な何かを察知する、そういうね、特別な部分だから ね。だから昔からサードアイを得ようとする人は、自分をわざと傷つけるような修行、荒行とかね、してサードアイを開く、覚醒させる。だけどね、あらかじめ傷つけられた人っていうのは、これね、防衛反応として開く、覚醒するっていうことが起きる。人の心が読めたり、先んじていろいろなことが分かってしまうようなことが起きるんです。でね、私はね、思うんですよ。あなたは迷子というものの怖さを知っている。迷うことの怖さ、心細さ、一人ぼっちの寂しさ、知っている人だからこそ、迷子の私を見かけたら、どうしたの？声をかけてくれる。あの時、ね、あの時の私を助けてくれた、あの女の子のように、あなたは私に声をかけてくれる人なんだと私は思うんです。ね、というかね、私はこのことを知ってるんだよね。今もね、誰かが道に迷ってるんです。迷ってて、怖くて、寂しくて、心細くて、一人ぼっちでね、道に迷ってる。誰かが心細く思ってる。迷ってるんです。今迷っているのは、もしかしたら、あなた自身かもしれない、ね、もしかしたらこう言っている私自身が、ね、これから迷うことだってあるかもしれない。でもその時、きっとあなたは私に声をかけてくれる。あの時私を助けてくれたあの女の子のように、ね、また私を助けてくれるんです。ね、その時あなたの目の前で泣いている子に、どうしたの？あなたは優しく声をかける。サードアイ、こうした能力ね、人にはまだ知られていない、明らかにされていない神秘的な能力っていうのがあります。そういったものは、ある意味私がさっき言った神に与えられた資格のようなものなんです。迷うことを知る、迷って心細くなる、寂しさを知る人だからこそ、人を光のように照らして導くことができる、ね、ある意味第三の目、サードアイからは、目に見えない光がほとばしって迷っている人の道を照らすっていうのがある。もし人生にね、その人の人生に選ばれた人です、選ばれた役目があるとするならば、それがあなたなんじゃないか。あなたの存在、あなた自身が神に選ばれた役目という存在なんだよ。私たちが迷った時、大丈夫、大丈夫と言って道を教えてください。照らしてください。あなたが迷った時は、私たちが
大丈夫と言ってあなたに声をかける。あなたが私に、あなたが私たちに、私たちみんなに大丈夫だよって。そう、そうなんです。あなたが言ってくれるから私は大丈夫なんです。私たちは大丈夫なんです。大丈夫、大丈夫です。それでは次の動画でも今のあなたにぴったりのお話をしていきますので、次回の動画でまたお会いしましょう。開運案内人、池田芳香でした。